前はここで餃子を売ってたんですけどやめちゃいましたね。春巻きみたいなやつになってますね。タイのドイメサロン、チェンライ県のドイメサロンに来ています。朝市に来てます。ちょっと遅い時間です。そう、これがね美味しいんです。このね、そう、ヤンミーマイนี่เท่าไหร่30 บาทอาหารเช้าครับ中国語ですね。チャイニーズベーコン。あ、マンゴーあるな。マンムアンタウライキロ30バーツ安いけどな。切ってくれるかな。はいだいまいマンゴー30バーツで、今の時期としてはすごい安いと思うので、皮も切ってくれそうなんで買おうと思います。4キロ。ここチェンライのさらに山奥なんで、チェンマイ市内とは全然違う感じですね。周り赤族の人がたくさんいて、もう朝はこうやってもうバイクが行ったり来たりしてるんですけど、みんな今の時間は通学ですね。でちなみにここがゲストハウス。前は100バーツ350円でしたけど、今は700円からかな。でバンガローだと500バーツとか、いや800かな。で今こうやって切ってもらってます。お二人に大抵切ってくれるんですけど、切ってくれないところもありますね。キャベツもあるし、レタスもあるし、じゃがいももあるし、まあ何でもありますね。枝豆もありますね。ニンニク、みかんいくらするんだろうな。まあ今は買わないからいいけど、安いと1キロ30バーツとかアップということで、マンムアン1キロ買いました。1キロも相当食べ応えがありますね。1キロはここでメイサロンでよくある豆乳と揚げパンのお店ですけども、この店はボリます。微妙にボリます。5バーツとかね、しょうもないボリ方をしてくるんで、ここでは食べないです。ということで買いました。Kinti ni dai mai? Kinti ni dai mai? Ao tofu long nung keo. Longครับอันนี้1อังあなたท่าไหร่3バーツ。でこの揚げパンも1ついただきます。2バーツだけで3つ。あにあ3バーツ3アンハーバーツか青3アン3つで5バーツですね。1つ2バーツ3つで5バーツです。でこれで5バーツ5バーツで10バーツですね。ということで熱い豆乳をいただきます。普通はここに砂糖とかなんだろう、練乳も入れるし、もう練乳置いてありますよね、あそこにね。練乳も入れるし、それで甘くするんですけど、僕は入れないです。でこの揚げパンも2種類あって、こういうやつとこういうやつと2種類あるんですけど、僕は断然こっちの方が好きですね。ちょっとなんかこっちの方がクッキーっぽいっていうか、なんていうかクッキーじゃないな、なんていうんだろう、揚げパンっぽいというか。美味しいです。普通に美味しいです。でこの大きさに対してさっき買った1キロのマンゴー
ただマンゴー種が大きいんでね、皮はほとんど薄いんで切っても重さ減らないですけど、種が大きいんで食べられるところはどんぐらいなんだろう。というわけで市場一周しましょうかね、ぐるーっと。ちょっとメロンがありますね。多分あんまり甘くないと思いますけど、どうなんだろう。1つ100バーツぐらいするのかな、50バーツぐらいかな。で今年はこのパイナップルが値段暴落してるみたいで、県内ではタダで配ってるとか言ってましたね。でこの不思議な形をした魚、中国から来てますね。マーラーですかね、辛いやつ。山芋、肉屋、これは何だろう、余ってんのかな。これをどっかの村に売りに行くんですかね、さばきに。もうこっちも終わってますね、豚の顔。もうこの辺閉まってますね。今8時半か。8時ぐらいまでですかね、全部の店が開くのは。ザーサイ美味しそうですね。ネギ、ご飯売ってますね。多分5バーツですね。街中だともう少し量が多くて10バーツとかですね。豆腐ですね。乾麺、中国から来てますね。重慶特色、なんですかね、これからしですかね、これは。お約束の雑貨類ですね。これ買うもんは特になかったな。かゆみ止めあるか聞いてみようかな。何何タオルあれ20 บาท 20バーツ、何が10 บาท10バーツ、10バーツと20バーツ。これは中国製だな。中国製で10バーツで、これが海外製、どこ製だろう。風米って中国じゃないですかね。どっちし中国製だけど中国色を消してるやつ。風米 KZ ファーマセウティカル、なんだろう。風米って明らかに中国語ですよね、多分ね。同じ中国製なら10バーツでいいかな。天津、なんか中国製っていうと敬遠したくなるけど、ここは10バーツでいこう。何こうやっていちいちちっちゃい袋に入れてくれるんですね。先生、我不是中国人，我是日本人。日本，你是中国人吗？民族，民族，民族老哥，我听不懂。中国人，不是中国人。赤。ラフ。ラフ。間違ってない？You听ない？在メサロン。ムーバンอะไร？ムーノ。ラフ。ラフ族のおばちゃんだそうです。メサロンの中に住んでいるそうですね。ちょっといろいろあるんで聞いてみようかな。せっかく買ったから。買わないで聞くのがね、ちょっとはばかれるんで。この美味しそうな、なんだろう。何タオルあれ？340、240バーツ。やっぱ結構しますね。340、240。あとはちょっとこれなんだろう。にあらい？香水タオルあれ？ハーバー。ちょっとドゥダイマイ？ちょっと硬くて出せないですね。ちっちゃい香水が5バーツ。こんなパッケージで。写真撮りたいな、これな。面白いな。これどっから来てるんだろう。
抹茶ティーない？มาจากเมืองจีนマンチン。ああ、中国製ですね。チャイナ。ほーん。いい匂いがしますね。こうやってもう見たいものがたくさんあるんですけど、ちょっとね、たかが10バーツの客なんで、シェシェ、おぶーじゃあ、ちょっとこのおばちゃん、ちょっとね、普通ラフ族だったら、今僕ラフ語でありがとうって言ったんですけど、反応するというか、何かしらの反応があったり、ラフ語話せんのみたいな感じがあるんですけど、全くそれがなかったので、ひょっとしたら中国人でラフ族ってことにしてる人たちなのかもしれないですね。ID カードをもらいやすくするように。でもこの村の中国人はもうタイ政府公認の住んでもいい中国人だから、多分そんなことする必要ないような気もするけど、ちょっとその辺謎です。ちょっとこのお店はね、綺麗な果物を置いてて値段が高めです。ミャンマー人でしょうか。ロンジーですかね、履いてますね、スカート。10バーツ。あ、10バーツだそうですね。20。あ、大きいのが20バーツ。じゃあ見れよ。うん、ドランティーレオス。ロイシー。ロイシー。あにกี่キロ？ロイシーกี่キロ？見せて。ロイシー。500グラムぐらいかな。うん、ポン見れ。あ、クンロー。クンロー。チャー、ウロ。あ、だいたい1キロぐらい、何キロ？キロ、ソンロイ。クンロー。クンローなんだろう？ 1 キロかな、ソンロイ。あ、にあらい？蜂蜜かな？に。プン。あ、何分？蜂蜜ですね。タオライ？サンロイ。ハロイ。おー、500バーツ。やっぱ結構しますね。お茶を摘んで、お茶の工場に売る値段が1キロ12、3バーツ。で、そのお茶工場が乾燥させたり、処理をして、なんていうかな、お茶業者に売る値段がだいたい1キロ100バーツぐらいらしいので、で、さらにおばちゃんがあれを売る、その後どんな処理をするのかわかんないけど、あれはもう飲める状態ですよね。それが1キロ200バーツですかね。最終的にそこまで自分たちでやれて、自分たちで売れれば、もう収入がさらに増えるんですけどね。そこまでは無理なんですかね。よくわかんないです。